焼きそばあるじゃないですか。焼きそばあります、ね、マックスマイチャンネルでよく食べてますよね。はい、焼きそば。でなんかペヤングがギリチョコ味を出すって。ギリチョコショートケーキ味、先日なんかあれ一平ちゃんで、うん、そうギリチョコ味っつってペヤング、ちょっと調べてみて。ペヤングチョコで多分出る。ギリチョコ、なんでギリをつけちゃったんだ。いやーだって本命だったらそんなジョークみたいなダメだから、クソまずそうなやつあげられんよ。いやまだ食べてないのにまずそう。ペヤングチョコレート焼きそばギリ、はい、うわーきつい、やばザ・チョコレート、うん、スイーツ焼きそばってありなんですか。なしダメでした。この間のだってやっぱダメでした。食べれなくはないんだけど、はい、なし。もう絶対普通の焼きそばの方がうまい。私は食べてはないですけど、食べたいか食べたくないかっていうと食べたくはないです。普通に食いたいもんね、しょっぱければしょっぱいもの、うん、なんかやっぱ焼きそばのイメージが強いから甘いってなると多分変な感じがしちゃう。なるみスイーツ好き。スイーツはまあ好きです。一番好きなスイーツ何。一番好きなスイーツコンビニとかで割と買うならエクレアです。おいいね、食べやすいし、うん、ふわふわしてるし、ね、甘いし、うん、しょっぱいもので一番好きだった。しょっぱいもの、え、まあ、それもコンビニ系で、しょっぱいのかおつまみ系なんですけど、貝ひも。エクレアと貝ひも、すごいな、同じ女の子が答えたと思えない。しょっぱいもので一番好きなのは貝ひもなの。コンビニです、ね、今コンビニだから。そう、なるみんいい女だな。貝ひもが好きとか。貝ひも大好き。よく出てきたね。え、そんな食う貝ひも。割とあのそう食べたくておつまみ系のコーナーいたらそれをとりあえず手に取る。まだチータラが好きって言われる方が理解してる。わかるわかるわかる。チータラはね、あんま食べない。チータラ毎回買っちゃうから。わかるわかる。可愛いかも。貝ひも。貝ひも。その好き女の子に好きな食べ物を聞いて貝ひもって答える人多分日本ではいない気がする。大好きなんですよ。